どうも中山です。今回も始まりました中山チャレンジ。はい、今回チャレンジするのはひげを100本抜いてみる、こちらチャレンジしたいと思います。はい、まあ僕こちらひげ生えてるんですけども、普通ひげって剃るもんじゃないですか。しかし今回はそのひげを抜いてみる、ひげを100本抜いてみたらどうなるかを検証したいと思います。はい、ちなみにですね、こちら右側のひげを100本抜いてみようと思います。こちらのひげを100本抜いたら、果たしてこの部分ってなくなるんですかね。まあ、100本抜いてみたらどうなるか、ヒゲはなくなるのか検証したいと思います。はい、使用するのはこちらです。こちら、はい、どの家庭にもある毛抜きですね。はい、こちらを使ってヒゲを100本抜くにチャレンジしたいと思います。それではやってみます。はい、それではヒゲ100本抜いてみたいと思います。はい、ではまずは1本目いきましょう。1本目、この辺、抜けました。1本目抜けました。はい、続いて2本目いきます。痛い、あー、すごい、一気にこれ2本抜けました。2本。はい、じゃあこの調子でどんどん抜いていきたいと思います。はい、途中経過、ただいま50本抜き終わりました。半分です。痛いです。どうですかね。ちょっと薄くなってきた感じですかね。ちょっと左に比べればちょっと薄くなってきたかな。果たして100本抜いたらどうなるんですかね。今半分いきました。残り50、頑張ります。90分いきました。残り10です。99、100本抜きました。果たしてどうなったかですね。はい、この状態からひげを100本抜くとこのようになります。少し薄くなって、さらには赤くなります。はい、抜きすぎて、傷だらけになります。痛いです。はい、ということで、ひげを100本抜いてみました。結果、ひげは100本抜いてもちょっと薄くなって、さらにちょっと傷がついて痛くなって、あんまりほとんど変わらないということが分かりました。はい、ひげってすげー、ひげの生命力すげー。はい、こうやってひげは我々を守ってくれてるんですね。はい、中山チャレンジでした。